ポプルブー。はじめに、基地の長老たちが話し合っています。海の向こうから侵略者が渡ってきて、基地の国が失われてもう何年にもなる。キリスト教の世になり、私たちの神々も今や忘れ去られようとしている。これは悲しいことではないか。そう、私たちは多くのものを失ってきた。神々が成したこと、祖先たちが築き上げてきたこと、遠い昔の日々のこと、何もかも失ってしまった。そう、この天地がどのように作られ、私たちの祖先がどのようにして作られたかを記したポポルブーももうなくなってしまった。このままで良いのだろうか。私たちはこれから生まれてくる子供たち、そしてその子供たちに私たちの歴史と知恵を伝えるべきではないだろうか。粗末な机に向かってアルファベットで書き物をしている老人、それを見守る老人たち、老婆たち、子供たち。私たちは海の向こうから来た者たちの文字を学んだ。我々の文字は今後廃れ、誰も読むことができなくなるかもしれない。しかし、この文字を利用して共同体の書、ポポルブフに描かれていた天地創造のいきさつや創造主の成したこと、遠い祖先、イシュムカネーとイシュピア国が生命と歴史の始まりに成したことを基地の子孫たちに伝えようではないか。私たちの乏しい知識と記憶を基地の創造主と祖先たちの力を借りて、こうして基地の国の遠い祖先たち、そして神々の成したことを記したこの書が編まれたのです。